下腹を出す、それから腰をしっかり入れて、それからこれを入れる、足の裏はその次、いい、いい、いバランス、そのためにはどこも崩れない、一箇所崩れるとダメなんだ、これが伸びちゃったり、伸びちゃうとこうだし、ね、特に一番気をつけるのはね、下腹部逆突き1、下腹を出す、それから腰をしっかり入れて、こうじゃなくてやや、こうじゃなくてややだからね、押す、ああ押す、普通なんだから鳩胸になっちゃダメだよ、こういうふうに押す、そうでしょ、そうそうそう、はい、前足を半分でいいよ、はい、引いて、それで前屈立ちよりやや、もうややだな、僕は同じにやってるけど、指1本ぐらい内側向けて、あとは変わらず、あ、ね、ここがね、こうだとこっちがいくらまっすぐでも絶対ダメだね、あの変わってる立ち方、帯より下がまっすぐじゃない、それからこれを入れる、足の裏はその次、はい、上げる、2、3、4、5、隙間あるんだよ、追いついてみて、1、2、3、4、手と膝を同じ形、こう、はい、ほっ、そう、こういうふうに顔がまっすぐ、6、この人に見てみない、顔動かないから、1、ほら、ね、顔、追い突きを少し崩す、いいですか、こういう追い突きじゃなくて、こう、ね、はいよ、2、3、